ここまではご覧のスポンサーの提供でお送りしました。ここがですね、私が小学校6年まで生まれ育ったところなんですよ。すいません、大きい松が子供の頃はこんなんじゃなかったのにな。どんなんだったんですか？いや、もっとね、低かったんだけど。あ、今やここで私の庭だったんですよ。あ、そうなんです。私の庭ってか、私の家の庭でしたけどね。これ、うちの実家これ当時としてはね、モダンだったの。これこれモダンでね、これはもうね、ちょっとね、自慢だったんですよ。あ、そうなんですね。宮本研究員の元実家の目と鼻の先にある大正11年創業の老舗酒屋田村本店。サルハミブランドの立ち上げメンバーがいるお店です。田村です。田村、はい、立派になられて。いやいやいや、初めて申しますけど山本さんの実家も目の前で。ああ、私の実家そこ。いや、聞いてびっくりしました。ところで、ね、サルハミ神殿、はいはい、そのもので、うん、サラミブランドというのをこちらで立ち上げたというか、ね、そうですね、委員会7人かなで立ち上げまして、まあ、3、4年目ですかね。ほうほう、それはどういうものですか？サルハミ神殿の歴史とか、またその今伝わっているものを継承していきたいということで、今頑張ろうと、地元のことだからということで始めまして。活動を始めて2年、その思いは地域の子どもたちにも継承されています。子供から大人まで親しんでもらおうと開発されたサルハミブランドの商品、その第1弾として誕生したのが甘酒。飲む天敵とも言われるほど栄養豊富です。ちょっと想像では甘いのかなと思ってたんですけど、ベタベタ甘くしなかったんですね。飲みやすい。いいね、飲みやすい。その方がいい。お子さんも喜びますから。これ、この甘みはどういう？甘みはお米から生まれる。本来、お米本来の甘み。そうです、麹が生む甘みですね。いやー、これは恐れ入りました。上からこんな風にね、また次にもいろいろ作っていきたいなと思って。美味しそう。夢が広がりますね。いやー、いやー、もう宮本研究員の元実家、はい、残ってます。250年前のサルハミ神殿、すごいですよね。もうまさに郷土の歴史遺産っていう感じですよね。小学校4年生になりますとね、あそこ社会科見学みんな行くんですよ。ただね、その当時と大人になって再発見ができたわけで、やはりふるさとの歴史というのは大人になって改めて 見つめ直すと、その楽しさ、面白さ、理解できるというのが、ね、再発見、自分でしました。研究結果はこちらです。歴史あり、臨場ありの文字は宝の町ですね。海あり、山あり、グルメありで、もう私も住みたくなっちゃったんですけど、ね、いいですよ、5000万円。5000万円、すごいですね。結構思っててもいいんじゃないか。今回ですね、宮本さんとご一緒させていただいても、すごくもう見て分かる通り地元愛に満ちた方だなと思った反面、何よりも地元の方が宮本さん、宮本さんって言って声をかけているのを見て、もう地元の方にですね、すごく愛されてる方なんだなとすごく伝わります。気持ちは嬉しいんですけど、反面とは使わないですよ。加えてとかね。宮本研究員、秋山研究員、ご苦労さんでした。はい、ありがとうございました。この後は福岡ご当地グルメ、もつ鍋のルーツに迫る。みんなで食べたいです。ちょっと気持ち悪いです。この後は福岡のソウルフード、もつ鍋文化を大研究。おいしい。